こっちも気分が良くなるんですよね。なんかそういうちょっと色に関しては特に知識っていう部分があるかもしれません。で、もう一つのデザインの方ですよね。細かい話ね、デザインの話してしまうとちょっとなんか複雑になるので、本当に個別にワンポイントアドバイスとかで聞いてもらうと一番いいと思うんですけど、服のデザインとかもちろんアクセサリーとか髪型とかどんなのが合うかって人それぞれタイプが違うっていうのなんですけど、さっきちょっと言ってた態度ですよね。話し方だったり、今こう手振りでやってますけど、そういう動き方とかそういうこともちょっと関係するんですね。でこれも私の場合なんですけど、私はもともとは本当に、今もちょっとね緊張してるんでそんなにやってないんですけど、ビシッとした感じで、なんかこういう感じですよね。なんか説明する時も硬い感じで、もちろん笑顔も出ずに、話し方もなんかきちんと話さなければっていうふうにやってたんですよ。で、今の私のさっき言った師匠にコンサルティングを受けて、で、あなたこういうタイプですよって、これパーソナルデザインと言ってるんですけど、パーソナルデザイン川口さんこういうタイプですよって言われて、で私もそうですし、その先生もそうなんですけど、コンサル受けていただいたら電話とかメールの相談は回数とか期間とか無制限なんですね。で、私もちょっと服のことで質問があって先生に電話した時にちょろっとその先生が「川口さんっておっちょこちょいでしょ」って言ったんですよ。で、って私全然その時自分そういうタイプと思ってなくて「先生私そんなことありません」って答えて電話切った後にちょっとなんかあれって思ったんですよね。今までおっちょこちょいって思ったことないし、そんなことしてなかったと思うけど、なんでだろうと思った時に本当にガッチガチだったんですよ、いろんなことが。だから人前で粗相とか絶対しちゃいけないし、失敗しちゃいけないし、きちんとしなきゃいけないと思ってたんで、すごいもうガチガチになってるんで、なんていうんですかね、失敗を自分でしないように一生懸命多分してたんですよ。でも実際それすごいやっぱしんどかったんですよね。で、先生のその川口さんってちょこちょい実は先生と同じタイプだったんですね。で、先生もよくもうなんかひっくり返したり落としたりなんやかんやする先生なんですけど、そういうことはなくもないって言われて、で後からあれって思った時に、なんか私って別にそういう感じでもいいのかなって思ってきたんですよね。で、そうするとちょっとずつやっぱり楽にっていうか、逆にそのガチガチになってるのが私の魅力じゃないなってなんとなく分かってきて、でなんとなくそういうふうに動きもなんか変わってきたんですよね。で、要は私のタイプもそうやし、実はゆうちゃんもそうなんですけど、チャカチャカが動くのが可愛いんですよ。で、さっきどんだけ飛び跳ねてましたすごいでしょ。でもゆうちゃんがこうやったら気持ち悪くないですか。で、全然魅力的じゃないですよね。話も多分ね聞けないと思うんですよ、そんなことされたら。そっちのこっちが気になって、そういうことも含めてパーソナルデザインが実は分かります。だから別にこうやって人前で話すだけだけど、当然人と話をするじゃないですか。で、そういう時にどんな風に見られてるかっていうのが分かるわけですね。で、それに対して別に合わせる必要はないんですけど、そういう風に例えば見られるから、それがいいとか悪いとかでもないし、逆に何かで使いたい時はそれを使ったらいいですよって言うんですけど、大抵わざわざ使おうとしなくても持ってるんですよ、その人自身がそもそも。なのでそれが相手っていうか外から見ると自然に見ていくわけですね。で、そういうので言うと、例えば分かりやすいかよく分かるんですけど、安藤優子さんって分かりますか、ニュースキャスターの。あの人は私とはもう全然違うタイプです。きちんとしているのが似合うタイプです。でもっと言ったら服とかもきちんとしている方が似合うタイプです。で、ニュース読む時の服とか割とそういう感じにされてますし、髪型とかも短いけどきちんとセットした感じじゃないですか。で、そういう人なのでニュースキャスターっていう仕事自体もすごい合ってると思うんですね。で、ただよくよく聞くと安藤優子さんと同
その外見の雰囲気、自分の安藤恵子さん自身がお持ちの外見と服とか髪型があって、かつその雰囲気がニュースキャスターにぴったりだから、やっぱりあれだけ長くニュースが出ると思うんですね。で、まあ、同じニュースキャスターって言ってるのが小林麻耶さんっていうじゃないですか。わかりますね。海老蔵さんの奥さんのお姉さんですよね。ちっちゃくてこうキャピキャピしてる感じの人がこうやってるのとバラエティでわーってやってるのとどっちが可愛いかって言ったらやっぱりバラエティのこれだと思うんですよね。でも安藤恵子さんこれやったらやめてって思いませんその辺なんですね。もちろん服とかも当然あるんですけど、パーソナルデザイン実はこっちは割とさっき見たんですけどパーソナルカラーやってるところがあります。でただ色だけで、さっき私もそうだったんですけど、色だけで服を選ぶのってすごい難しいですよね。同じ色でもいろんな形があるので、私は多分このパーソナルデザインやってるところっていうのはそんなに多くないし、今まで受けていただいた方も色はね何人か受けたんですっていう方いらっしゃいます。でだけどデザインも結局選べなかったんで来ましたっていう人がやっぱりこれがすごく大事なんですね。だからもう服にしても外見全体にしてもこう態度っていうか動き方とかにしても両方どっちもすごい大事だと思います。なのでちょっともうちょっとだけデザインの話をすると、金麦のコマーシャルのダン・レイさんの話なんですけど、これ、ね、女性に言うとすごい共感してもらえるんですけど、あれちょっと不自然じゃないですか。わざとらしいんですよね。でダン・レイさんがやってるああいう態度、例えば小林麻耶さんがねあれやったら可愛いと思うんですね。さっき言ったちょっと可愛いタイプの人が。でダン・レイさんの場合はああいうふうにこうなんていうかおてんばというかやんちゃな感じにするよりも本当におすましにして、服とかもああいうなんかこうカジュアルな感じというよりはきちんとしてるんだけどちょっとこう柔らかい雰囲気がある奥様とかお嬢様風にすると本当に綺麗なタイプですね。コマーシャル多分男性目線でやってるのかなっていうこれも冗談なんですけど、ああいう外でこうおすましが似合う上品な奥さんがお家でこんな可愛いんだよっていうなんかこう男性の願望があるのかなっていうふうによく女性の方お客様とお話したりするんですけど、そういう感じですね。パーソナルデザインって今本当雰囲気の話ばっかりしてますけど服とかももちろん当然あります。これも私の失敗談というかあまりうまくいかなかった話なんですが、これもね本当私雑誌にすごい影響っていうか鵜呑みというかさっきのメーカーもそうなんですけどしてまして、こういうのも特集でよくあるんですよ。白いシャツとジーンズが似合う女性が一番かっこいいみたいな、そういうこうキャッチコピーとかでよくあるんですけど、でそれをそのまま鵜呑みにしてやるんですけど、私の場合そういうこうシンプルでこうなんていうんですかね、飾り気がなくてそういうさっぱりした感じのファッションって全然ダメなんですよ。それだけだと本当に普段着っていうか、いくら上等シャツとかを着ても本当にこう普段着っていうのなんかこうかっこよくは全然ならないんですね。なんですけど、それを天海祐希さんがやったら、天海祐希さんだったら本当にシンプルなシャツにジーンズを履いて、ちょっとねアクセサリー何かあるといいと思うんですけど、それだけでかっこいいじゃないですか。でそういうのを例えばモデルさんがやってたりとかするのを見て、私みたいにこう飛びついていいなってかっこいいやれたらいいなと思ってやってっていうのはもうさっき言った反面の自分のことから見えてたんですよね。逆にその天海祐希さんが例えばですけどフリフリのミニのこうわーってこうアイドルみたいな服着てたら、それもやめてって思うじゃないですか。今すごい極端なことを言ったんですよ。で当然天海祐希さんも絶対、そこまでしないと思うんですけど、でも案外やっちゃってるんですよ。それ皆さんそれぞれそれ本当極端にものすごい離れた例を出しましたけど、なんかここまでいかなくてもこれぐらいだったらなんとかなるんちゃうかみたいな感じで、ついついこっちのこれがうまくいってる人を見て
真似をしてこっちをやろうってしちゃうんですけど、そこはやっぱり自分の方を見てないってことなんですよね。まずやっぱり自分のことを見て、自分がどんな、イメージコンサルティングでいうところのどんな色が似合うのかっていうのを見て、どんなデザイン、どんな雰囲気が似合うのか。だからシャツとデニムみたいなシンプルなカジュアルな感じがいいのか、アンドレコさんみたいなきちんとして全部きちんとした方がいいのか、もうちょっと可愛い感じにした方がいいのか、他にもタイプあるんですけど、自分がどういうものが合うかっていうのを知って初めて似合う服が選べるんですね。で、これもよくあるのが、じゃあそのタイプに分類されちゃったら他はできないんですかって、これもよく聞かれるんですけど、結論から言うとしたくなくなります。別のタイプの服が。っていうのは自分に合うものを着てると、それが本当に自分ですごくいいって思えるし、周りからもいいって言われるので、それはしたくなくなることが多いんですけど、どうしてもしたかったらやっぱり自分がどういうタイプかって分かってたら、離れてるのをじゃあどうやったら近づけるかって考えられるんですね。でも自分が分からなくてこれだけしたいっていうのがあると、どうやって引っ張ってきたらいいかっていうのがすごいその位置が分からないんですよね。なんか分かんないですけど、自分がこの辺のタイプだとして、で着たい服がこの辺で、こことはちょっと離れてるよっていう時に、自分の位置が分かってたらどう持ってきたらいいかって、この方向が分かるんですけど、自分がどこにいるか分からなかったらどう持ってきていいかも分からない。だから限定する必要はないし、自分のそのタイプ以外の服は着れないのかっていうのは全然そんなことないんですけど、もしそういうふうにしたかったら、やっぱり自分の位置を知ることが一番最初にする大事なことですね。で、私の場合だったらこう求められたら、こういうやり方がありますっていうアドバイスはさせて